演舞開演。どうも、本日はこちらファミリーマートの夕日ずすみのカスタードプリンを食べたんです。これ前にかなんか作ってたことがあったんですけど、別に覚えてないですが、その時もプリンだったかな。とにかく夕日でやる意味はっていうような感じだったんですね。今回はどうなんですか。これは中身やるとやだなタイプなので、そのままいただきます。かもしれませんが、だったらその家臣の意味は何なんですか。ジュースはもっちりでプリンもカスタードの濃厚さとキャラメルの苦味系で美味しそうです。やっぱり牛皮つの雰囲気があるのかなっていうような気がします。若干なんかはみ出して食べづらさも出ちゃってますし、まあ持って食べるものではないのかもしれないんですが、なんかいい狙いがわからないですね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。